い、皆さん、にゃせよ、こんにちは、マジュです。今日は、青春の記録というネットフリックスで配信されているドラマについて見どころを語っていきたいと思います。今日は、新しく編集チームに加わってくれたうのちゃんとお届けします。はじめまして、こんにちは、うのです。ということでですね、あの新生バイパールチームのですね、うのちゃんに来ていただきましたので、ちょっとオタク要素を混じりながらあのやっていきたいなと思います。では早速ですが、お話のあらすじちょっとうまくまとめてるの文章を発見したので読みますね読みます。現実の壁に絶望せず、自ら夢と恋を成し遂げるために努力する若者の成長記録、現実と夢みたいなところって結構ポイントになってくると思います。パクボゴンが入隊前に撮った作品としても話題にって書いてます。これから見る方もそうですし、もう見た方にも分かるとか、なんか、あ、見てみようみたいな、あの、ワクワク感をお届けできたらなと思っておりますので、ぜひ楽しんでください。では、どうぞ。ではですね、まず見どころをですね、今日は3つ紹介していきたいなと思います。では、まず1つ目、若者の価値観がすごく描かれているというところです。日本ではツイッターで結構バズったことがあったんじゃないかなと思うんですけれども、バズったって言っても、こう新しい価値観っていうのがあって、まあ、恋人としてこう仲を深めていく前に、男性が子宮頸がんのワクチンを打ちに行くっていうシーンがあるんですよ。しかも友達を誘って今まではもう全くないし、え、男性がみたいな。でしかもその男の子が言うリアクションもすごいリアルで、行ってよって女の子が言った時に、僕子宮ないのに行くのみたいな感じのリアクションもすごくリアルで、なんかそうなんだっていう社会的な認知にもつながったと思うし、若者の価値観っていうところで新しい価値観をこう世に示したんじゃないかなというふうに思います。いろんなところ節々で若者の価値観っていうところが散りばめられているので、そこにもぜひチェックをしていただきたいのと、あとどういうところが若者の価値観なのかなとか、今までとの違いって何だろうって思いながら見ていただくのもすごく楽しいんじゃないかなと思いますので、そういった楽しみ方もぜひしてみてください。では次、2つ目の見どころ、夢についてです。韓国って、ね、兵役があると思うんですね。あの世の男性は義務付けられているというか、お国のためにあの兵役に つくっていうことがあるんですけど、主人公自身の兵役のリミットが近づいていて、だいたい30歳ぐらいですかね。まあ、その年齢もね、まあ、徐々に30に近づいてきていて、叶えられてない夢があると。その叶えられてない夢を追いたいけど、夢を取るか現実を取るかみたいなところ、皆さんの中でも迷われている方もしかしたらいらっしゃるかもしれないんですよね。やりたいことはあるけど、叶わない夢にどれだけの時間とコストと情熱をかけるのかみたいなところって永遠のテーマでもあるのかなっていう。好きなことやりたいけど、好きなことで飯なんて食えるわけないじゃんっていうのが結構家族の意見だったりもするし、ただ一方で本人はまだ挑戦したいけど現実もあるっていうところの狭間のもがき具合、人生の生き様っていうのにも背中を押される人も多いと思います。うのちゃん、なんかどうだった、その夢っていうところ。なんか現実の部分に揺れてしまってるっていうところがすごい書かれてると思うんですけど、やっぱそういう人って多いと思うんですよね。現実的だなと思う。そうだよね、確かにそこはかなり現実的だし、家族もねすごく現実的なアドバイスをするシーンが多いんです。なのでそこに立ち向かっていくというか、こう自分をこう信頼して自分の道は自分で切り開くっていう意思も感じられるし、なんせボゴム君の目力の演技素晴らしくないですか。もうめっちゃうなずいてるけどあの見れるんじゃないかなと思うので、まだねあの配信中で私も最終回まで見たわけじゃないんですけど、もうそこもねめちゃめちゃ楽しみにしているところのポイントの一つでもあります。なので夢っていうところにも注目していきましょうっていうところですね。では最後、次、3つ目は OST が超豪華です。はい、セブチのまずブーちゃんが歌ってるのもと話題になったのと、あと IOI 出身のチョンハ、あとママムーのヒーと、エクソの勉強、素晴らしい、素晴らしいですね、本当に素晴らしい。何この豪華 OST っていう、こんなにも揃うことある、アイドル K-POP オタクが盛り上がりますね。いや、そうで、しかもなんか最高のボーカリストたちが揃ったからない。しかもね、ブーちゃんだけブーちゃんっていうオタク全開になっちゃいましたオタクがバレてます。カラットの皆さん喜んでください。なんかそれもね、こう
そのみんなの声が引き立てられるようなバラード系が多いんだよ ね、 そうですね割とだからなんかそこも楽しめる一つだしなんかこれから物語が進んでいくにつれてじゃあどういうところでそれが 使われるのかなとかあここ来たとかなんかそういう楽しみ方も OST ありますよね。はい、ぜひそちらの方にも注目していただきたいなと思います。ということで配信中の青春の記録私も超毎週楽しみにしているので注目してみてください。そして一緒に語りましょう。コメントお待ちしてます。では青春の記録の見どころ3つですね。1つ目は若者の価値観が描かれている。2つ目が夢。そして3つ目が OST が超豪華。この3つをね注目してぜひ楽しんでください。ではコメントもたくさんお待ちしております。本日も動画をご覧いただきましてありがとうございました。チャンネル登録と高評価お願いします。そして Twitter と Instagram もやっておりますのでぜひ遊びに来てください。それではアンニョン。